こんにちは。今回はトム・フォードの2023年夏の新色ゴールデンアワーについてレビューしていきます。先日は同じく夏の新色のピーチドーンについてレビューしましたが、やっぱりゴールデンアワーも欲しくなって買ってしまいました。で、今回の動画はこの順番でお話をしていきます。タイムスタンプは概要欄にありますのでよろしければご活用ください。では腕とまぶたにスウォッチをしていきます。まず左上のカラーです。白っぽいゴールドかなと思います。ほとんどベースの色はないかなと思いました。ゴールデンアワーはウェット&ドライフォーミュラになっています。このフォーミュラは輝きの2層構造とでも言うか、ベースにパールがあって表面に微細なキラキラがきらめくフォーミュラになっています。乾いたブラシだと薄く、濡れたブラシや指で塗布すると濃くつくフォーミュラになっています。アイスウォッチでは乾いたブラシで塗布してから指で塗布していきます。指で塗ると濡れツヤ感のある仕上がりになります。右上のカラーです。青みに寄りすぎない淡いピンクかなと思います。ブラシでつけるとこんな感じです。意外とベースに黄色みがあることが伝わるかなと思います。指で塗ると光沢感自体はピンクっていうのがわかりやすいかなと思います。なので結構イエベの方でも使いやすいピンクだと思います。左上のカラーです。こちらはベースがオレンジブラウン、きらめき方はゴールドやオレンジやピンクを感じます。まぶたに塗ると一色でも結構色がつきます。光沢感はピンクっぽさもあります。一色だけでも複雑に色味が乗るので、ナチュラルメイクの方なら単色グラデでも楽しめるようなカラーです。右下のカラーです。朱色っぽいブラウンのベースに、きらめき方はゴールドやオレンジやピンクを感じます。まぶたでは結構発色がいいので、カラーメイク感が楽しめるかなと思いました。私はちょっと雑に塗ってしまっているので、かぶれたみたいな印象になってしまいましたが、もう少し塗る範囲を狭くすると使いやすいかなと思いました。夕焼けみたいなグラデーションになってくれるので、これはこれで可愛いかなと思いました。下の2色を引きで見るとこんな感じです。パレットの上だと同じように見えますが、結構違いがあるかなと思います。4色まとめてみるとこんな感じです。基本的にはゴールド、ピンク、赤みのあるブラウンのパレットかなと思います。で、一色一色を見るとゴールド以外はゴールド、オレンジ、ピンクのパール感を感じました。あと単色で塗った時には光沢感がコーラルピンクくらいに感じました。で、ベースのカラーが割と黄色みがあるので、ブラシで薄く塗った時に黄色みのある私の肌とのグラデーションがうまくできる感じがしました。ではメイクをしていきます。最初はパレット右上のピンクをメインに使ったメイクです。まずトム・フォードのアイシャドウプライマーを使って、パレット左下のカラーを上下まぶたに塗布しました。と右下のカラーを目尻と目頭に塗布しました。パレット右上のカラーをまぶたの目頭側に塗りました。で、パレット左上のゴールドを下まぶたの目尻と目頭に塗布しました。で、パレット右上のピンクでアイシャドウの境目をぼかしました。透け感のあるブラウンのアイライナーを使ってマスカラをして、ちょっと目頭のあたりが物足りなかったので目頭にパレット右下のカラーを塗布して仕上がりはこんな感じです。目頭部分に塗布したピンクが特徴的なメイクにしてみました。2つ目のメイクはパレット左上のゴールドをメインに使ったメイクです。まずトム・フォードのアイシャドウプライマーを使ってパレット右上と左下を混ぜて上下まぶたに塗布しました。
普段はこれだけでも十分可愛いグラデーションでいいかなと思います。でパレット右下のカラーで目尻に塗布して、でパレット左上のゴールドを上下まぶたの真ん中に塗布しました。透け感のある赤っぽいアイライナーを引いて、パレット右上のピンクを目頭に塗布しました。でパレット左上のゴールドでアイシャドウの境目をぼかして、でマスカラをして、で今度下まぶたの目尻が物足りないなと思ったので、パレットの下2色を混ぜて下まぶたの目尻に塗布しました。で仕上がりはこんな感じです。で両目のメイクがちょっと似てるかなと思ったので比べるとこんな感じです。どちらにしてもちょっと黄色みがある、温かみのある赤っぽいメイク、夕焼けみたいなオレンジ色のグラデーションという感じのメイクになるかなと思います。あと上の2色はベースにあまり色がないのでハイライトとして使ってもいいかなと思いました。パレット右上をハイライトとして使うとこんな感じ。パレット上の2色を混ぜてハイライトとして使うとこんな感じでした。では簡単に色比較をしていきます。 TF と刻印が入ったパレットについて比較してみました。こちらからヌードディップ、ボディヒート、ハネムーン、サスピション、限定のアプレスキー、ピーチドーンです。でゴールデンアワーと比較してみると、だいぶ明るさ的にはちょっとこの辺の3つは全然違うなっていう感じです。覗いてみます。比較していくと、なんか明るさ的にはこの辺と似たような感じかなっていう気がします。なんとなく明るさ的にはこのぐらいの位置ですかね。なんかこの辺がだいたい同じぐらいの明るさっていうかな。こっちはベージュ系のこういうトーン、こっちはピンク系のこういうトーンって感じがするかなって気がしました。色が似てるものについて比較してみます。色味としては初めてこのゴールデンアワーを見た時にハネムーンと似てるのかなとか、ボディヒートと似てるのかなって気がしたので、そのあたりも比較していきます。ハネムーンと比較してみました。ゴールデンアワーハネムーンです。やっぱりハネムーンの方がより深いカラーでかなり渋い感じがすると思います。随分可愛いっていうか明るい印象があるかな。すごく日常使いしやすい感じ。こっちはメイク感がある仕上がりになりそうっていう感じは違いとしてあるかなと思いました。次ボディヒートと比較していきます。ボディヒートとはだいぶ違いました。ボディヒートはこれ単体で使うと結構血色感も感じる使いやすいパレットなんですけど、こう見るとかなり深さがすごくある感じがしますね。こっちは渋くて、こっちは明るいハッピーって感じがしました。次サスピションと比較します。でサスピションはキラキラっとしたブラウン系のパレットなんですけど、サスピションがすごい暗いなっていう感じはしなかったですね。どっちもすごく使いやすいパレットっていう感じがします。でゴールデンアワーのこのカラーとサスピションのこれと似てるかなって思って比較したんですけど、違いましたね。サスピションの方がよりカラーが強くある感じがするかな。ゴールデンアワーの方がよりライトっていうかな、軽やかな感じがします。はい、次アプレスキーと比較してみました。明るさ的にはすごく似ていて、色味の濃さとか深さとかそういう意味ではかなり近い雰囲気がするかなと思います。アプレスキーは冬のコレクションだったのでフロスティー感っていうかな、そういう感じがあります。ゴールデンアワーは春夏に向くような明るさみたいなものはあるかなって思いますね。これとこれが似てるからちょっと比較してみます。結構似てるんだけど、ベースの色を比較するとアプレスキーの方が濃いかなっていう感じがしますね。ゴールデンアワーはこのベースの色があんまりないかな、もうツヤがメインかなっていう感じがしますね。次はピーチドーンと比較していきます。でピーチドーンはもっと暖色感が強くって黄身寄りのパレットっていう感じがします。であと赤の雰囲気もオレンジっぽい赤、コーラルピンクっていう感じがして、こちらの方がどちらかというと赤茶色寄りの赤って感じがするかな。
より夏っぽいのはピーチドーンって感じで、ゴールデンアワーは真冬以外は使いやすいんじゃないかなって思いました。このゴールド、これとこれが似てるかなと思ったので比較したらこんな感じでした。ピーチドーンのゴールドはより温かみがあって、ゴールデンアワーのゴールドはもっと白みがかってる感じがあるかなって思います。こうやってベースを見てもピーチドーンのゴールドの方がよりベースの色がしっかりあるなっていう感じがしますね。次は別のブランドなんですけど、アディクションのマリッジバウと比較してみました。このパレットを初めて見た時にアディクションのマリッジバウとなんか印象が重なるなって思ったんですよね。暖色系のカラーにちょっと明るめのピンクが入ってるっていう感じ、そこがなんか共通点があるなと思って比較してみました。アディクションはスウォッチしてます。で、色味的には確かにちょっと似てるなっていう感じがするんですけど、質感が全然違うなって思いました。トム・フォードの刻印入りのパレットってベースにもパールがすごく入ってて、で表面にちょっとまた色の違う微細なパールがチラチラする感じがあるんですよね。だからこの独特のこの質感が生まれてるんじゃないかなって思ってるんですけど、でアディクションはカラーごとに質感がかなり違う。マットっぽいカラーとシアーな仕上がりのピンクとベースに色がない感じのクリアなラメが入ってます。色の構成的にはちょっと似てるなと思ったんですけど、質感が違うので仕上がりも結構違うんじゃないかなって思いました。これまでの動画の中でもお話ししてきましたが、簡単にレビューをしていきます。ゴールデンアワーは既存のパレットと比べてもかなり使いやすいパレットでした。ゴールド、ピンク、オレンジを行き来するようなカラーになっています。単色グラデでもゴールド、ピンク、夕焼けオレンジのグラデーションをしたような仕上がりになります。左下が発色が適度だし、どのカラーとも相性がいいです。左下をベースにゴールドっぽく仕上げたければ左上、ピンクっぽく仕上げたければ右上、夕焼け色に仕上げたければ右下を足すと使い分けがしやすいかなと思いました。全色重ねてもいいんですけど、そんな風に使い分けもできるかなと思います。ネガティブポイントとしては締め色はないので、締め色重視の方には向かないのかなと思いました。トム・フォードのアイシャドウって前からあるパレットはグレーがかっていたり深みが出やすかったりして使いにくいと感じる方もいらっしゃったと思います。このパレットはどうメイクしてもかなり失敗しにくいし可愛いカラーが揃っているので多くの人に愛されるパレットなのかなという気はしました。私自身もすごく使いやすくて買ってよかったです。こんな感じでマイペースに購入品のレビューをしています。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントいただけると嬉しいです。どうぞお気軽にコメントいただけると嬉しいです。ではではまた、バイバイ。